どうも中森大です。中西一郎です。今回は2013年公開ギレルモ・デルトロ監督による日本の怪獣特撮系作品の情熱が爆発しているロボットバトル映画パシフィックリムについてなんですけど、これめっちゃ面白かったっすよね。僕はこれロボット大好きな友人に誘われて公開当時劇場で見た思い出深い作品なんですけど、マジでめっちゃ面白かったっすよね。まずざっくりあらすじから紹介しますと、突如海底の底の空間にできた割れ目から謎の巨大生物怪獣が出現し人類に攻撃を仕掛けてきた。人類はその巨大な怪獣に対抗するため、これまたでっかいロボットイエーガーを作り地球の命運をかけた勝負に乗り出すことにって感じの話なんですよね。でまず今作最大の見どころポイントといえば、作品全体のノリと申しましょうか、構成要素の一つ一つは日本の子供向け特撮と同じなのに、映像と演出の力技で映画全体を凄まじいクオリティに仕上げてるところですよね。例えるなら日本人の子供ならみんな慣れ親しんだ駄菓子を使って一流のフレンチのシェフが見たこともないような料理を作ってしまったみたいな感じと言いましょうか。それめっちゃわかるわ。なんか全部どっかで知ってるノリなのに映像がすごすぎてめちゃくちゃ斬新に感じられましたよね。じゃあここからはもう個人的に好きだった部分をひたすら話していきたいんですが、まず僕としてはやっぱり怪獣のヤバさですね。てか日本人にとったらそもそもアメリカ映画の中で怪獣という単語を聞けるだけで軽く衝撃的な表現でしたよね。そうなんですよ、モンスターと怪獣って若干ニュアンス違うんすよって僕は思わず言いたくなりましたもん。で今作の怪獣たちは、あもうやめましょうこれ外見の雰囲気自体は統一感のあるものの、シルエットや動きの特徴に関しては本当にまさに怪獣と言いたくなるような自由さがありましたよね。しかもその正体はまるで昭和ゴジラに出てきた地球侵略生物兵器的な立ち位置の、いわば量産型キングギトラだと申しましょうか、宇宙人が地球侵略のために作り出していた兵器という設定も良かったですよね。正直敵怪獣なんてこのくらいふわっとしてるのがちょうどいいと思いますし、現実離れしてる巨大生物ってノリが許されるのが怪獣のいいところと言いますか、これぞまさに正体不明の怪しい獣と書いて怪獣ですよね。まあただ一個だけ日本のものとは違う点としては子供には怖すぎるってとこでしょうかね。確かにちょっと日本の怪獣より怖い感じしましたよね。裂けた口やその中にある気味悪く発光した舌ベラに共産性の体液をグロテスクに撒き散らす雰囲気、人間側のロボットメタクソに引き裂いて暴れ回る姿はここまで行っちゃうと怪獣じゃなくて巨大クリーチャーだよって感じですよね。シガニーウィーバーのエイリアンやスターシップトゥルーパーズで震えていた子供だった僕は今作を小さい頃に見とったら怖くて途中で消したと思いますね。てか途中どころか冒頭で主人公のお兄ちゃんが死ぬところでもうアウトですよ。故障に関しては怪獣という本当に日本特撮怪獣コンテンツの愛を感じますが、愛嬌ゼロでただただ怖いだけの化け物じみた怪獣ってあたりはめっちゃアメリカンなノリでしたよね。僕はアメリカのクリーチャーって子供の時から大好きだったけど苦手な人は本当に苦手ですもんね。でもそんな風に怪獣を凶悪な存在として演出していたからこそ主人公たちが乗る巨大ロボットとのバトルがめっちゃ面白かったんですよね。ゴジラ VS メカゴジラでは出せない緊迫感が漂ってて、はいはいはい。で今作の巨大ロボットイエーガーの大きな特徴として挙げられるのはドリフトと呼ばれる手法を用いてパイロットの人間の神経とロボットを接続して操縦するという設定でした。しかも人間一人分の神経でロボットを操縦しちゃうと負担が大きすぎるため2人の操縦者がそれぞれ右脳左脳を分担して制御するという黙ってても濃密な人間ドラマが生まれるところがいい設定でしたよね。しかもイエーガーたちはその全ての機体が非常に自由交換があり、戦場への着陸の仕方や歩いてるだけでも迫力満点で、途中香港の街を歩くイエーガーを足元から見上げるド迫力なカットがありましたが、日本の着ぐるみで撮影しとった頃の怪獣ではなかなかあそこまでの臨場感とサイズ感は出せなかった名場面でしたよね。やっぱロボットってのは太ければ太いほどかっこいいですからね。個人的に最もテンションの上がったワンシーンを挙げさせていただくと、やはり中盤の山場の香港戦で主人公の機体が巨大タンカーを金属バットのように引きずって歩いてる場面ですね。はいはいはい、まさにサイズ感の説明としても最高の小道具ですし、何そのやんちゃな発想って感じで主人公のキャラにも合ってる上に、路上の喧嘩のノリの延長線上でロボットと怪獣が入れ合うってマジで男の子なら全員興奮するんじゃないでしょうか。はいはい、全然関係ないですけど個人的にはアメリカドラマのボーンナチュラルの主人公のお兄ちゃんが幽霊相手に拳銃をぶっ放しまくる場面を思い出しました。微妙に温度感の違うノリが重ね合った時ってなんかちょっと笑えてくるじゃないですかこういう細かいところのアメリカンな雰囲気個人的にはたまんなかったですね。あそこはキタキタ感もすごかったもんね。でそんな今作のラストは別次元から地球を乗っ取ろうと画策してる宇宙人たちが開けた空間の穴をぶっ壊して世界を救おうってめちゃくちゃシンプルかつ死ぬほど燃える展開となります。で僕確か以前挙げたゴジラ VS スペースゴジラの動画の時にロボットは手足がもげても動き続けて最後は壊れてほしいって言ってたと思いますが、やはりロボットへのロマンというか SF のお約束は万国共通なのでしょう。本作のクライマックスは個人的にたまらない場面の連続でした。本当に手足がちぎれても頑張ってましたもんね。最後に残った主人公コンビが片腕をなくし片足を引きずりながらも人類の機体をそのボロボロの機体に全て乗せて敵の大ボス怪獣を道連れに空間の穴に落ちていくんですが、僕は本当に声を大にして言いたいんです。ここまでやんなきゃロボットを使う意味がないと。視聴者の愛着が高まりきった時に大破することによりロボットを使った物語は終わりを迎えるんだと。はいはいはい。しかも最後の最後に勇気は幸運の種だという今作屈指の名言を残した怪獣オタクのキャラが怪獣とのドリフトにより記憶の共有により断片的にチラ見せしてくれとった怪獣たちの生まれた異世界をしっかり見せてくれているサービスも本当にたまんなかったんですよね。僕としてはこの場面を見たかったんですよってなりまして、
マジで今作の終わり方って完璧だったと思いました、うん、ちなみにこれは本当に個人的な好みの話ですけど、映画のラスト、死闘から生還した主人公たち男女コンビがキスせず抱擁だけで終わっていくのも好きでしたね。はいはいはい。今作でドリフトと呼ばれるパイロット同士の意識の同調というのを通して、パートナーとの信頼感だったり心で直接触れ合う愛情を表現してくれていましたから、最後にキスされちゃうとそういう温度感のドラマじゃなかった気がすると言いますか、キスが必要ないくらいお互いを理解し合えてる関係なんじゃないのって僕はなっちゃうと思いました。あとこれも完全に偏見ですけど、日本の怪獣ロボットものは最後にキスして終わらないってのもありましたね。それだと完全にハリウッド映画だよみたいな。言いたいことはめっちゃわかりますよ。というわけで最後にどうでもいいことを一つだけ、ほいほい。個人的には今作って最初の方にも言いましたけど、なんやかんや一番でかい印象として残ったのはアメリカ映画ってやっぱりすげーなんですよね、はいはいはい、宇宙人が怪獣を生み出して地球に侵略に来たから、人間たちは巨大ロボットで対抗するってひねりのない物語を21世紀に真っ向勝負でやっても全然チープに感じない演出力、技術力は本当に衝撃的でしたよね、うん、が個人的にはそんなものすら全て霞んでしまう衝撃が今作にありました。それは芦田愛菜ちゃんアメリカ進出でした。そこ？これはもう怪獣という言葉の輸出よりも全然衝撃とか高かったんですよ。しかもマジで演技がすごい。あ、すごいな。冷静に考えてまだ10歳にも満たない年齢ででっかい怪獣から逃げ回って恐怖のあまり泣き叫ぶなんて演技がなぜあそこまでのクオリティで行えるんですかね。まあまあまあ。しかもその後も芦田愛菜ちゃんは芸能活動を続けながらも年間に100冊近い本の量を読破しつつ、慶応義塾の中等部に受験合格し、さらには10代の少女らしからぬ深い哲学もたびたびニュースとなり、2024年大学生になった現在でもその魅力は一切陰りを見せておりません。個人的にはですが、そんな芦田愛菜ちゃんに対し宇宙人が怪獣作って地球を攻めてくるよりも現実感を感じられない時がありますってところで、じゃあお疲れっす。